はいどうもこんにちは、しゅんじーです。今日はアマゾンさんで頼んでましたジュラシックワールド商品届きました。こちら結構大きいジュラシックワールドツイスト&アタック T-REX を見ていきたいと思います。以前ねご紹介したあのサウンドが鳴る T-REX とめちゃめちゃ似てて、いやこれもしかしたら同じかもしれないって思って、いやー被ったらどうしようって思ったんだけど違いましたね。色も違います。まずね箱から見ていきますね。こんな感じになってますね。ボタンを押してねって書いてあって、ボタンがね、あ背中かな、背中にボタンがありますね。なんかいろいろ動きそうですね。でこれコレクターカード入ってます。最近ねこれカード入ってるの多いですね。でくるくるっと回してね、後ろこんな感じですね。いやすごいやばいですねこれ食べちゃってるこちらも携帯アプリ、ジュラシックワールドファクトを使ってね遊ぶことができるようになってますね。値段がね3127円と安かったんですよね。音が鳴ってねこの値段だったらすごいなって思ってたけど鳴らないですねではね取り出します。よいしょ、パチ、はい出てきました。かっこいい。置いといて、中にね説明書を日本語で書いてます。嬉しい。入ってるものはね恐竜のフィギュアとあとコレクターカードですね。でくるっと回して遊び方が書いてます。背中のボタンを押すと首を振ります。ここですね。で首をパクッといってる。恐竜フィギュアはそれぞれ別売り、このちっちゃいやつですね。で、背中のボタンを強く押すと首を振りながら噛みつきアクション。おーすごい。で尻尾のボタンを押すと尻尾を振ります。え尻尾にもボタンがあるってことですよね。ではねコレクターカード見ます。こちらですね。イラスト、おーかっこいい。かなり迫力のある絵になってる。で、グラフ、おーすごい。これは強さが10ですね。一番マックスで素早さも結構ある7ですね。で賢さ5、まあ真ん中で攻撃力9、やばいですね。めちゃめちゃ強い。強さと攻撃力がほんともうめちゃめちゃ高いですね。ではねかっこいい T-REX 見ていきますね。まずはくるくるっとね回すとこんな感じですね。いやーいいですね。迫力あるな。色は茶色の濃いのがね上の方入ってて、で横とかがちょっとねグレーっぽいカラーになってますね。で下の方は肌色みたいな感じになってます。ではね近くで見ていきます。いや顔迫力ありますね。この肌のボコボコした感じとかすごいリアルですね。でこの濃い茶色ねの塗装がまたかっこいい。で、口はですね歯があって、で下はピンク色でツヤツヤですねすごいツヤツヤしてる。で下顎のところこっち側かなに傷があって、で首ですね、首にも傷がありますね。でこんな感じでね首は動かすことができるようになってます。で後ろ行ってね体こんな感じですね。背中あたりは濃い茶色で2つボタンありますね、前と後ろ。へー変わってますね。で反対側こんな感じ で体にもね結構傷があったりします。で短くてね可愛い前足はこんな感じで動かすことができるようになってて、はい反対側もね動かせますね。爪のところとかもね綺麗に作られてはいるんですけど、グレーとか黒色とかにね塗装はされてませんね。次はがっちりしたね後ろ足ですね。いや筋肉もりもりですね。でこれね前後に動くかな、あれ動かない、これ足動かせるのかなって思ってたら動かせそうにないですね。怖い、潰れそう。で開けることはできるようになってる。で、足首ですねのところがこんな感じで、これは回せますね。反対側もね同じように回せますね。で後ろ足のね爪はね黒色で綺麗に塗装されてますね。かっこいいですねこれ。で長い尻尾フリフリね動くようになってます。はい、でくるっと回してね下から見るとこんな感じで、足の裏には DNA コードがねありますね。後でね読み込みたいと思います。ではねギミック見ていく前に、大きさをねちょっと比べたいと思います。まずはアニアジュラシックワールドの T-REX と比べると、はいこんな感じでかなり大きいですね。
で前から見るとねこんな感じすごいめっちゃ迫力ある。え、作りのいいねアニアの T-Rex と顔を比べてもこんな感じでかなりねかっこよくできてますね。え、次はねサウンドが鳴らない、そこそこ大きな T-Rex、 はい、こちらですねと比べると、はい、横から見るとあ、ちょっと大きい、これよりねちょっと大きいですね。はい、前から見比べるとねこんな感じ、やっぱりちょっとこっちの方が大きいですね。口開いてるからかな、いや大きい気しますね。色がね全然違いますよね。この明るいね茶色タイプが今までよくご紹介してたタイプね多かったんですけど、今回ちょっと暗い感じでねかっこいいんですよ。次はね、いやこれよりかはちっちゃい気がするな、サウンドが鳴るね T-Rex、 僕のお気に入りです。これはね先にやっちゃいましょう。足そこにねボタンがあって押すとこんなね歩いてる時のね音が鳴るんですよ。で尻尾をね動かすと口が動いてね、いやこの音がいい。もう一回いきますね。かっこよくないですかこれね。この T-Rex とね音、あ、音じゃない、大きさを、大きさをね比べると、あ、同じぐらいかな、同じぐらいのような気がする。あ、意外。で前から見るとこんなが、おお、どっちもかっこいいですね。なんかめっちゃ狙われてる感じに見えます。いやかっこいいな、いやかっこいいじゃなくて大きさね同じぐらいですね。こっちの方が大きいと思ってたのに同じぐらいです。でちょっと全然種類が違うんですけど、あのゾイドワイルドのデスレックスね、これ結構大きいんですけど、これと比べてもこれより大きいです。で最後一応ねスーパービッグ T-Rex と大きさを比べると、はい、こんな感じですね。さすがにねこれには勝てないですね。いやいつ見てもね大きいですね、全然違う。それではアクション見ていきますね。背中にあるボタン2個あるんですけど、まずは前ですね、こっちの方押してみますね。いきます。押すと、お、なんだこの動き。あ、ちょっとまっすぐしましょうか。頭まっすぐしていきますね。おお、斜めに、斜めに行ってますねこれ。斜め下見てる感じ。おお、すごい面白い、変わった動きだなこれ。はい、こんな感じですね。すごくないですかこの動き。おお、はい、こんな感じですね。ちょっと傾けてやると、はい、こんな感じ。おお、で背中のね前側のボタンを押すとね、さっきみたいに首を振ってさらにね、強く押すと首を振りながら噛みつきアクションって書いてますね。ちょっとやってみます。いきますね。さっきまでこんな感じだったんですけど、さらに強く押す。いきます。グッ。お。あ、噛んでる噛んでる。結構ギュッと押さないとダメですね。はい。グッと押すとこんな感じです。こうなんか覗き込んで見られてる感じみたいに見えますよね。ではちょっとねちっちゃめのディロフォサウルスを置いてカプ。よいしょ。はい、こんな感じでね、こんな感じで噛みつきアクション発動させることができるようになってます。うわ怖い。では次はね後ろからのボタン、これを押すとなんか尻尾が振るんでしたよね。いきますね、せーの、よいしょ。おー、振ってる振ってる。めっちゃ可愛いですねこれ。ちょっとしか動かないのかなって思ってたけど結構振ります。これねディロフォサウルスじゃちょっとね当たんないと思うんで、これねインドラプトルをここに置いてアタック。弱い。めっちゃ弱いですね。優しい感じ。倒れない。家に帰ってからね気づいたんですけど DNA コードを読み込ませるの忘れてて、ではね早速いきたいと思います。スキャンですね、携帯アプリファクトですね。でスキャンいきます。ジジジジジジ、かっかっこいい、じゃじゃーん、出てきた。はい、こちら T-Rex ですね。すごい動きがやばい。かっこいいですね。おーおー、
すごい、めちゃめちゃ叫んでる。うわー、すごいっすね。かっこいい。この携帯アプリで自分が持ってるフィギュアの恐竜をね、読み込ませることができるっていうのはね、かなり面白いですよね。はい、今回はジュラシックワールドツイスト&アタック T-REX をご紹介しました。いや、このカラーの T-REX ね、初めてゲットしたんですけど、いや、かっこいいですね。さっき見比べたね、茶色のね、T-REX のカラーは多いんですけど、いや、これはね、かなり渋いです。で、作りはね、今までご紹介してきたやつとね、同じようにかなり良くて、あとね、ボタンが2個もあって、首を振って、口をカパッとね、閉じて、あと尻尾も振ってね、後ろ足がね、前後に動かなかったのがちょっと残念なんですけど、すごいね、この立たせる時の安定感はありますね。なんか倒れにくい気がします。で、動画初めに言ったんですけどね、お値段の方が3127円と意外と安くて、いや、この大きさとあとこのギミックで3000円台って結構安い気がしましたね。はい、ということでね、今回はこの辺で。あとね、頼んでるのがインドミナスレックス。またね、届き次第ご紹介しますんで、よろしかったらぜひね、見に来てもらえたらなって思います。それでは今回はこの辺で、最後までご視聴いただきありがとうございます。よろしかったらコメント、評価、チャンネル登録よろしくお願いします。じゃあ、またね。バイバーイ。